からねちょっと気になってたんですけど、このねドアパネルのここねメコメコしてるんですよ。ここでちょっと気になっちゃって、こっちもちょっとメコメコしてきてるんで、一回外してちょっと見てみようかなと思います。まず取っ手を取ります。ドアのレギュレーターはここにね隠されてる。はねこんな感じで、これがこう中でねカバーになってるんで、こうカポッて外すとこう隠しネジが出てきます。これはねクリップ外す用の内装パネルリムーバーみたいなやつでね、ね生きてるんですよ。この下側とかはね、この辺は生きてるんだけど、この前側、こっち側がちょっとね嫌な感じなんですよね。パネルがなくなってる。はい、どうですか。こんな感じですよ。どうですか。こんな感じ。リスにこんな感じ。多分ね、一回も開けられたことはないですね。で、問
問題の場所は、ね、この辺なんですよ。ほら、朽ちたダッシュじゃない、朽ちたパネル。もうこれ折れちゃってるな。まあ綺麗なもんちゃ綺麗なんですけど、でこの辺ね、まあドアの下の方やっぱりこうちょっとホコリが溜まってたりとかするんですけど、これなんかもさ、なんだこれ、ウレタンのカスだな。こうドアのボードに使ってあるウレタンのカスとかが、まあもう経年劣化して落っこちていくんですよね。こういう窓のなんか、これはなんだろうな、これこういうのがこう落ちて、で粉になってドアの下に溜まるんですよね。でそうするとドアの下って大概ね、穴が開いてるんですよ。通気口みたいな感じで。でその穴をこういう、まあ昔のドアパネルってこういうね、紙のなんか圧縮したボードみたいなやつなんですけど、こういうのとか、まああとこういうウレタン、隙間埋めるウレタン、こういうのが、水を吸っちゃって下でねこう溜まるんですよ、ドアのポケットで。でそうするといつまでたってもここがこうしけっちゃってぐじぐじして、で結果それでこうドアの下側がね錆びてくる。だから古い車買う時結構ポイントで、まあこの辺とか、あとはタイヤのねハウスのこう角の方とかね、そういう現象が起こりやすい場所なんで、買う時チェックして、そういうところでねこう車の状態っていうのがある程度推察できると思います。で思ったほど僕の車はやっぱり、腐ってはないけれど、でもやっぱりこうね錆発生予備軍が下にいるんで、まあ、この辺一回掃除してね、こうやっぱ隙間埋めるためにねウレタンというかスポンジというかね、そういうのがこういたりするんですけど、やっぱこれが逆効果になっちゃってってね、錆の原因になったりとかっていうのはあるので、まあドアパネルはもうね破れちゃったから作るしかないですよね。これもうここの角がね、そっちの角でフィアットのドアパネル作ってる時とまあ同じような作業をしようかなと思います。でフラット43で調べたんですけどね、丸3の内装ないんですよね、このパネルとか。なもんでちょっと簡略化してパネル作るかなっていう感じですね。これとかね、ほんと何なんだろうね、これね邪魔してるでしょこれ窓降りるの邪魔してるんでね、もうしばらくこれで乗るか。せっかくだからね左もやりたいし、というわけでまた、余計な仕事ができてしまいましたよし、もう多分ねドアポケットもなしですごいシンプルに1枚張りしようかなと思います。ちょっとレーシーな感じがいいな。なんか片押しがね入ってる古い車のセンターのクッションみたいな柄のやつで1枚張りしようかなと思います。なんかダイヤモンドステッチとかはダメだしな、ビスケットパターンでもいいかな。こう田んぼの田の字ステッチみたいなやつね。これがね元色なんですよね。この中のこの辺の色あせでないやつ、ブリリアントオレンジっていうらしいですね。やっぱ外装はちょっと色飛んでるんでこんなにね綺麗なオレンジじゃないんですよね。もうちょっとあせてるのかな。この辺も多分オリジナルのオレンジだな。そんなわけでドアパネル作ってみましょう。では。